はい、ですね、このガラス窓の部分を型を取ります。FRP で型を取っていきます。最初はこのガラス面に直接 FRP を貼ろうとなったんですが、この開く小窓があるおかげで、綺麗な面が取れないと、そういうことでここに1枚板を入れて取っていきます。でその間に入れる板っていうのはこの、アクリサンデーのフォーレックスという低発泡塩ビ板ってやつですね。でこれはよく FRP 製品の分割型の時に使っているので、FRP に侵されないということは分かっています。でこれをここに貼り付けて窓の微妙な R を写し取っていきたいと思います。じゃあちょっといろいろと養生をして、準備をします。はい、このような感じで養生が完了しました。では今からここに FRP を貼っていきます。はい、じゃあ FRP を塗っていきます。はい、これで2くらい貼ったのでちょっと乾かします。はい、じゃあ1週間放置していた FRP の型を剥がしていきます。これはガラス窓のところにつけるダクトになります。ちょっと今表面からしか加工ができなかったので、表面に FRP の少しずつつけて仮組みしたところですね。これが固まったら裏側から本接着します。はい、ここのガラス窓を外していきます。今回ガラス窓外すにあたってこういうガラス窓の外すキットを買ってみました。これでやってみます。
はい、最後の最後で見事に割れました。ちょっと親指とここ負傷してます。いやー悔しいですね。ここまで来て最後にわけわかんないこの強力な両面テープが、剥がれないで邪魔をしてたんですね。でここのクリップも抜けなくて、テンションがある一定の数値をオーバーして割れてしまったと、そういう感じですね。いや悔しいですね。今からこれを片付けます。いやーこういう結果が一番悔しいですね。だいたい3時間4時間ぐらいですかね。いいとこまで時間をかけて頑張って最後の最後で失敗すると、ちょっと今回はさすがに悔しかったですね。まあこれが DIY の醍醐味でもあります。まあここには、先に FRP で作ったカバーを取り付けるので、ここのガラスがなくても問題はありません。はい、じゃあ次回からは気を取り直して頑張っていきたいと思います。ありがとうございます。